BPM こんばんは。時刻は午後6時を回りました。学生応援プログラム午後6時の学校は新見高校スクール OPM6、 あなたの心がついキャッチ、ケンジブチです。さあ今日も高校生元気自己紹介どうぞ。はい、慎太郎と優と健太です。よろしくお願いします。お願いします。さあ今日は新見高校スクール OPM6、 ケンジブリッジ、そして慎太郎、優くん、ケンちゃん、このメンバーでお送りしていきます。この番組はサーラカード株式会社ウホラボ、平松食品の提供でお送りします。改めましてよろしくお願いします。お願いします。さあスタジオの前も温めた冷やし中華くん、ありがとう。そして友達2人、センキュー。たくさんの高校生に見守りながら八重見高校スコピーの6進行していきたいなと思いますが、あの昨日ケンジブチ番組やって1個衝撃があって、月曜が嫌いな人めちゃくちゃ多いなって。あ3人はどう？慎太郎はどう？月曜好き？嫌いですね。嫌いか。ゆうくんは？いやもう一番嫌いな夜ですよ、ね。ケンちゃんどうですか？1,2 限から体育があるんで嫌いですね。で体育は嫌いってことなんだ。今はちょっと持久走で嫌いです。嫌いよね。じゃあもし体育じゃなかったとしたら月曜は？うわちょっと嫌いですかね。あやっぱ嫌いな部類なんやね。アンケートも取ったらさ、ツイッターの方で 80% ぐらい、 70% だったかな、嫌いな人が多くて月曜。なんでそんな嫌いなの月曜？休み明けでだるい明け。そういうこと。ケンジブッチは結構本当にみんなの高校時代も月曜めっちゃ大好きだったよ。友達と会えるぜみたいな。まあ、でも土日でも会えてるしね、うん、みたいな。まあまあそうやけどさ、土日も遊びまくってるけど月曜日は月曜日、この学校での楽しさあるもんね。慎太郎なんてあともうちょいやん、学校。そうですね、あと2ヶ月ぐらい行けたらもうね。だでも2月になったらほぼ行かないよね。行かないですね。でも本当に12月、11月、12月、1月ぐらいです、ね、で冬休みも入っちゃうからってことだよね、はい、だから月曜日も好きじゃないと。慎太郎は特に、ね、残り少ない学校生活ね、はい、思い出作っててほしいし、ケンちゃんとユウくん2年生1年生に関しては月曜好きになってね、学校生活より有意義にねしててほしいなと思います。あ、この番組月曜日になればいいのか。じゃあいやそうですね、そういうことかな。、うん、みんな好きじゃん、出てくれてるってことは。そうですね、この番組が月曜日にあれば月曜好きだよってなってくれる。大好きになりますね、うん、好きな曜日ってある？逆に何曜日？木曜日。木曜日？あ、 あとちょっと頑張れば休みだぜみたいな。金曜日。水曜日？金曜日。金曜、あ、まあ、あ、休みだぜ。ね、え、ケンちゃんは？僕も金曜日です。金曜、週末ね。ケンジブッチ一番好きな曜日、月曜日かもしれん、本当に。なんかこう、スタートだみたいな、気持ちかな。なんかこの週末になってくると逆にしぼんでっちゃうというか。エネルギー使いまくってみたいな。今度メッセージテーマ好きな曜日にしようかな。じゃないですか、うん、好きな曜日で皆さん今度トークしていきましょう。ですが今日のメッセージテーマは、自分が持っている高級品ということでね、メッセージテーマ進行していきたいなと思います。なかなかね、高級品って何なのかなと自分の周り身をね改めて見つめ直すと意外と高いものあるかもしれないから、まあ高校生でいうと自転車とか結構高いのを持ってる子も多いんじゃないかなっていう、ーロードバイクとかさ。なのでね、今日はどんな高級品を高校生が持っているのかちょっと調査していきたいなと思いますので、ぜひともメッセージを送ってください。メッセージはスマートフォンアプリ FM プラプラから簡単にメッセージを送れます。またツイッターハッシュタグ PM6、そしてインスタグラムのコメント DM、 いろんな方法で参加お待ちしております。さあ一曲聴いていきましょう。緑黄色社会、道を行け。
あ緑黄色社会道を行け11月9日リリース、明日やね、明日リリースする曲をお送りしております。さあ今日のメッセージテーマは自分が持っている高級品、まあ、例えばね PS5 とか持ってる人いる？あいつ今普通に売ってるの？売ってると思う。まだまだ売ってないのかな。ないなんか運がないと買えないみたいなあれかな。 PS5 っていくら買えるとしたら7、6万ぐらい。高いね。高い。5万ぐらいじゃない？まあそんぐらい。まあまあ結構高いよね。ケンジブチも PS4 で止まっておりますわ。まあ PS5 欲しいかと言ったら別にいらんかな。あ、もらえたら嬉しいけどね。なので皆さんください、よろしく。自分の持っている高級品ぜひ教えてください。ハッシュタグ PM6 出席確認取っていきます。 Twitter からおのちん、奥さん、のまん、てつや、パンちゃん、お馬、オリオン、キュンマー、というかのりくん、エントラくん、めちゃくちゃ今日参加率高いね。まだまだ参加よろしくお願いします。7時まで生放送、ハッシュタグ PM6 でいろいろと盛り上げ てください。この番組参加したい高校生も募集しておりますので、いろんな方法でぜひともアプローチください。お送りしました曲は理工職社会道を行けでした。はい、1時間目です。よろしくお願いします。お願いします。さあ今日の足並み高校スクロピーム6、お相手はケンジブリッジと慎太郎とゆうとケンタです。よろしくお願いします。お願いします。メッセージテーマはあなたが持っている高級品、自分が持っている高級品で進行していきます。メッセージはスマートフォンアプリ FM プラプラ、ツイッターハッシュタグ PM6、 インスタグラムのコメントを DM で送ってください。よろしくお願いします。さあ高級品ってね、ケンジウチからまず1個話す。ケンジウチはこの今ずっと仕事中つけてるこの腕時計 G-SHOCK がケンジウチの高級品かなっていう。車とかは別でね抜いて、これが6万円だった気がするっていう。高いよ。でも高いよ。これを欲しくて買ったっていうね。なんか標高も分かったり気温も分かったりっていう、あとまあLINE の通知も来るみたいなさ。これ充電しなくてよくてさ、ソーラー充電で、アップルウォッチよりも快適なものだと個人的には思ってる。アップルウォッチの機能ついてるもんね。アップルウォッチみんな持ってる？持ってないです。持ってない。持ってない。アップルウォッチいる？欲しいと思う？いらない。思わない。まあ必要性ないよね。はい。まあけどそんなケンジウチはね、腕時計、G-SHOCK、6万円がケンジウチの高級品になっておりますけど。なんかあります？慎太郎は高級品さっきからずっと考えてるんですけど、まあ、4万3万程度でギターとか、PS4 とかスイッチとかだけどね、高校生に4万5万も結構な高級品やからね、まあ、あと AirPods。 あー高いよね。 AirPods プロ、プロ高いよね。高いです。いくらあれ？あれ3万いくら。そんなにするんだあれって。はい、100均で売ってるようなイヤホンでもいいんじゃないかと思っちゃうけど。なんか違う、やっぱり。まあ違いますね。 AirPods Pro、はい、やっぱ聞こえが違う。声はまあ普通ですけど、ノイキャンとかあって、まあ、それ使い、まあ、そうだよね、快適なものってことなんだよね。はい、ああ、まあ AirPods Pro 高級品ね。そうですね、一般的にみんな持ってそうなものやねけど。ゆうくんは何かある？僕は自分のお小遣いで買った任天堂スイッチか、おー、まあ、高いよね。釣り竿ですかね。釣り竿、いくらのやつ使ってんの？今でも中古屋で買ったんで、1万ちょっとぐらいかな。あ、まあ、高い釣り竿を使ってるね。そうですね。中古屋ってことは、もしそれ新品だとしたら5万とかしちゃう感じかな。いや、そんな、でも2万以上は。あ、高級な釣り竿を使ってるね。まあ、ピンキリですけど。それで何釣るの？これはシーバスロットって言って、なんか、あ、もう海でサーフで投げて、え、何センチ釣った今まで？何センチ？でもその釣り竿だとあんま大物釣ったことない。焦らないんだ。今までじゃあ歴代では？歴代は、タチウオとか長いの入れなければ、50ぐらい。え、でかいじゃん。え、それシーバス？いや、カサゴっす。カサゴ、そんなでかいカサゴおんの？どこで釣ったそれ？船で釣った？船釣りで。あ、そうだよね。聞いた？カサゴを。重かったっす。重いよな、確かに。ケンジウチはさ、表浜でさ、サーフでさ、ちょっと細長い系で言っちゃって申し訳ないけど、脱、ああ、もう世界の危険生物と言われている第48位の脱だよ。世界危険生物第48位の脱。48位。もっと心臓刺さっちゃうから、これ。ああ。
船とかで釣ってると飛び跳ねてきて心臓刺さって死ぬっていう、そんな釣り人がね年に10人ぐらいいるらしくて、こんな魚をね釣ったことが、それがね78センチ。あでも大きい、大きい、まあ長いだけだけどね、あ細長いだけで、まあ、脱には皆さん気をつけて。あとあれだな、釣りで言うとマグロ。ああ前言ったマグロですよ、まあ、ちょっとちっちゃいけどマグロとしては、これでもすごいですね。 1メーターなのかな、グアムで釣りました。ゆうくんはいつか一緒にカジキ目指しましょう。目指しましょう。お金貯めといてね。頑張って貯めます。ブルーマリーンですからね。ブルーマリーンドリームをつかむにはやっぱお金が大事なんで。お金が全てみたいな。結局お金が全てなんだよね。船もいるしっつって、船持ってなかったら乗せてもらうのにもお金もいるしっつって、釣ったけど食えないってこれ何のお金みたいになるけどね。どうする。え、奴隷っつって、お金あげてまで釣らしてもらうって何みたいな。ケンジブッチの一番物じゃなくて、そういうもので言ったらそのカジキ釣り体験が一番高いかもしれないね。ですかね。うん、物だけじゃなく経験にお金を払ってるのが多いかなって思うんだけど、まあラジオ聞いてる方もぜひとも高級品教えてください。ケンちゃんも後でね行きますんで、はい、よろしくお願いします。お願いします。さあ息を聞いていきましょう。レールスループそばに。11月2日リリース、レールスループそばにお送りしております。メッセージも紹介していきます。温めた冷やし中華、あれもうスタジオにいない、目の前帰っちゃった。帰るなよ、ちょっと早くない帰るの。まあ言いますよ、温めた冷やし中華、私の身の回りにある高級品はやっぱりスマホって。あ、これ確かに気づきにくいけど高級品やね。高級品ですね。昔は5万とかだったのに気づけば15万とかいったりしてるので、時代の流れを感じます。物価上昇やね。お、みんながよく買ってるものでなんか値上がりしたものある？ジュースとか。なんだろう、牛乳上がりました。え、いくら上がった？どんぐらいか覚えてないですけど、まあ、10円ぐらい上がってそうだよね。うまい棒も値上げとか言ってるしさ、ポテチも値上げって言ってるしさ。けどお小遣いやバイト代は変わらないからね。そうですね。ますますお金なんか考えながら買わんといかんね。そうですね、うん、無駄なものは買わない時代になってくるね。あ、なんか失敗するものとかたくさんあるじゃん。だって、うん、なんかほんとお金をテーマにこの後喋ってくれる方が来るんでね。コーナーでお金の先生呼びたいなと思いますが、ぜひとも皆さんまだまだメッセージを送ってください。お送りしましたはレールスループそばにでした。2時間目。はい、2時間目です。お願いします。皆さんこんばんは、サーラカードのお姉さんことゆきねえです。2時間目、ここからの時間はサーラカードのお姉さんのコーナーです。サーラカードの提供でお送りいたします。この時間一緒に青春の1ページを作っていくのはこの方です。どうも、ビトゲンシュタインケンジブリッチです。お願いします。何なんですかそれは。ビトゲンシュタインっていうね、これ話すの長いんでまあ置いときましょうか。わかりました。なんかね、ケンブリッジ大学のどうのこうのみたいなね、ケンジブリッジのルーツとなる存在ですね。最近知りました、ビトゲンシュタイン。後で調べておきます。ぜひよろしくお願いします。はい、さあということで、ね、11月になりましたけども、はい、今年もあと2ヶ月で終わってしまいますが、ゆきね、今年の目標はなんか達成できそうですか？目標、私なんか言ってましたっけ？いや覚えてないですね。あれですか、ノルマ的なやつですか、会社の。いや、わかんないですね。まあ、その会社のノルマじゃあ実際どう達成できたな。まあ、もちもちリアルなこと言うね。もちもち感じです。はい、うん、頑張って、査定に響きますからね。そうですね、はい、うん、
まあ達成ねできることを願っていきたいなと思うけど、はい、年内にやっておきたいことあります？いやーなんだろう、断捨離？断捨離？断捨離しないとなと思っています。そんなに物がたくさん、なんか中学校の時のジャージとかが、それは捨てた方がいいで、全然着れるんですよでも、まあ、私部屋着とかにね、そう運動する時とかね着れるんで、はい、うん、まあ確かに気づくけど物持ちがめっちゃいいんで、うん、捨てた方がいいで。本当ですか？買わないのならば捨てます、うん、結構あの、はい、僕の地元は終わったら後輩に譲るみたいなさ、なんかリサイクル的な、次入ってくる1年生にあげるよみたいな感じの文化だったよ。あーそうですか。そうだからケンジブッチも学ランも新品の学ラン着てなくて先輩のみたいな、学ランってか制服はあげましたね、後輩に。あ、そうだよね、はい、制服持ち上げも全てもあげる、体感シューズだけ持ってたかなっていう。あ、じゃあもう結構後の方になるとボロボロになって、ボロボロやね。で誰かいつか買う時代が来る。なるほど、そこに当たらないと安く済むって、ね、そんな地元です僕は。なるほど、うん、いいです、まあ、そんな話はいいんですよ今日は。あれなんですよね、はい、サールカードから大きなお知らせがあると、ツイッターでもなんか煽ってたけど、ありますよ、うん、なんですか？サラカード2006年から始まってるんですか、うん、このカード。ああそうなんだ。そうなんです、うん、2006年、結構16年ぐらいやってきたんですけど、うん、ここでついにね、ついにデザインが変更になります。大きいね、はい、なんか結構執念でやるようなことかと思ったけど16年で変わるんですね。そうですね、確かに、はい、うん、こちらね新しいパネルもね用意してありますので、それがこれ新しいデザイン、新しいサールカードのデザイン、なんかめちゃくちゃシンプルになったね。そうです、うん、色は変わってないけど緑色。そう、特徴があって、うん、まずこのカード番号がね裏面に行きました。あ、なるほどね、セキュリティ的なあれ。なんで盗み見とかね、うん、そういう安全性が高まりましたという。なるほど、はい。でもう一個が、うん、ここ、このマーク知ってますか皆さん？どのマーク？ビサ？これどっち？これこのアンテナみたいな。アンテナマーク好き。知ってる？知ってるから。分かんないよね。これビザタッチっていう、うん、タッチするだけで決済ができる機能が搭載されました。最高じゃん。そう。なので決済が簡単になります。最高。はい。っていう感じでね、結構変わりましたね。変わった。それは何、新機能ということで、今何持ってる人もそれ変わるの？そう、こちらが12月1日以降発券分から変更になっていきますので、うん、今持っている方は更新が来たら変更になっていきます。ケンジブッチサールカードを一応持ってる人間なんですけど、はい、その次の更新じゃないとその機能にならないってこと？そうです。マジで言うと、はい、なんか特別待遇とかないのって、一回紛失すればいいってこと？あの再発行すれば新しくなりますけど、うん、まあ、1000円かかっちゃうので、うん、じゃあ次の更新まで待ちますよだとしたらこの18歳からこうカード作れるから、まあ、新太郎とか卒業していく今の高校生世代がもし作っていくとしたらこっちのカードになるってこと？なります。シンプルな方の、そうです、表はシンプルでビザタッチできるという。逆にこれはもうレアになっていくんで。あ、なるほどね。そう、うん、逆にこれは持てないという。あ、逆にじゃあ今これが欲しい人は今のうちに入会してくれってこと？そういうことですそんな人おる？今月までに機能が1個ないカードなので、うん、けどまあね、あの、はい、新しくなって新しい機能、これがビッグなお知らせってことだよね。そういうことです、まあ、大きな変化だよね、はい、うん、まあ本当に慎太郎もゆうくんもけんちゃんもまだまだねカードとかいまいちよくわかんないと思うけど、もし将来使うときあったら頭に入れて、なんかそういう機能があったなとか、うんうん、番号が知られると何がいけないの？ちなみにこれ、え、まずいですよ。まずいの？勝手に使われちゃいます、カードが。だってみんな気をつけた方がいいぜ、ね、カード使うときは、はい、カードもしみんな持ったときは番号を隠すっていうことだね。お、なんか持ってるじゃん。なんか何それ？ビザデビット。デビット、デビットカードっていうのはあのチャリ、使うとその場で口座からお金が落ちる。それ系ってことだよね。デビットはまだ持てないよね、まだ。持てますけど、うん、危ないかな。まあ、そうよね。危なくないにはどうすればいいの？慎太郎なんてもうこれから大学生になるもんでね、うん、マジで一番近い存在なんよね、うんうん、カード持ちたいってなるときに。そうですね。危なくない？うん。危ないっていう不安を持ってるけど、なんかその危なくする、危なくなくするみたいな、ちょっと言葉わかんなくなってきたけどこのカードを作ってくださいということなんだよねそう、カードが裏面に行ったからセキュリティ安全ってことなんだよねこのカードを作ってください。はい、はい、ということでぜひと皆さんサールカード入会よろしく、はい、大きな変化他にも何かある感じ？はい、ですね、うん、あのマスコットキャラクターサーラカードのマスコットキャラクター、うん、サカッパオカッパがですね、うん、今月11月1日
違う、11月11日で1周年を迎えます、うん、おー、はい、ついに。そうなんです。で、記念をしてね、このステッカーを作ったんで皆さんプレゼントします。あ、タカッパオカッパ1周年記念ステッカーを今配布中ということで、やっぱりどこでもらえるの。ありがとう。おー、キンジブッチはもらえないはずなのに。あ、これは別にいいんすか。ありがとうございます。はい、で、これがですね、はい、駅の西側にあるサーラプラザ豊橋っていうカフェが、うん、の中にグリーンカフェっていうカフェが入ってるんですけど、うん、そこで、ケーキセットを頼むと必ずもらえます、うん、なるほど、はい、そこ行かないともらえないステッカーってことなんだね。なかなかレアものだね、うん、それかこの番組出演するどっちかってことだね。あ、慎太郎がすぐ貼ってくれてる。ありがとうございます。スマホに簡単に貼れるサイズでね。そうですね、うん、いい感じの。そうで、ずっと使ってるとハゲハゲになって見えなくなってくるってことですね。その都度更新していただければ。ケーキセットが、うん、サカッパオカッパのお皿が使われているんですよ。お皿に乗ってケーキが出てくるので、それを注文するとステッカーがもらえるという。なるほどね、はい、じゃあもうサカッパオカッパ好きはぜひともということでね、はい、ケーキセットを頼んでっていうことで、はい、お送りしていきたいなと思いますが、もう今日はサーラカードの券面が変わりました。そしてサカッパオカッパ1周年ですって、そんなお知らせがありましたが、はい、いきね、最後になんか言いたいこともう一個あるみたいで、はい、現在プレゼントを行ってまして、うん、第13回ほの国豊橋ハーフマラソンの優待チケットをプレゼントしております。お、はい、こちらのマラソンね、普通に参加すると6500円かかるんですけど、うちの会員でこのプレゼント応募すると3500円で参加できますので、うん、はい、ぜひ走りたいという方は応募してください。ぜひとも今日から応募開始してんのかな。これは実際もうちょっと前からして、もうちょいしてると、はい、締め切りが13日までになるので、うん、でこれ150名様に当たるんで、めちゃくちゃ当たるね。そうなんです、うん、だからぜひ応募してください。じゃあランナーの方はぜひとも、はい、サーラカードからぜひとも応募して、ほの国豊橋ハーフマラソン参加よろしくお願いします。はい、さあということでね、サーラカードのお姉さん、今日もゆきねえが軽快なトークをね繰り広げてくれましたが、はい、残り少ない2022年、はい、目標が達成できるように願っておりますんでね、はい、頑張ります。我々高校生一同願っておりますんで、はい、頑張って達成してほしいなと思います、はい、さあということで、次のサーラカードお姉さんは11月22日になりますんで、はい、ぜひとも次の放送もお楽しみしていてください。サーラカードのお姉さん、このコーナーはサーラカードの提供でお送りしました。ゆきねえ、今日もありがとうございました。ありがとうございました。さあということで、この後3時間目はこちら、アイダイアイダイド文学部の時間です。4時間目。はい、4時間目です。お願いします。お願いします。我々帰ってきました。はい、ただいます。さあ今日メッセージテーマはね、高級品、自分が持ってる高級品ということでね進行していますけど、ケンちゃん、ここ1年生高級品何がありますか。僕、ゲゲゲの鬼太郎が大好きで。おお、またまた珍しいけど、うん、それで、うん、ゲゲゲの鬼太郎店みたいなのをほの国百貨店、潰れちゃったけど、うん、やってた時あるね、はい、うん、そこで買ってもらったんですけど、30万円の絵を買ってもらって、それがもう大事な高級品です。え、原画的なノリってこと言っちゃえば。そうですね、すごいね。え、どんな絵を買ってもらった30万円なの。しかも30万で、その大きさは、大きさ結構でかいです。でかい、こんなでかいね、上半身ぐらい、うん、でかいね。いつも僕たちが持ってるサーラカーデのパネルより明らかにでかい。あ、もう そんぐらいとか、それよりちょっとでかいかぐらい。30万円、ケンちゃんの部屋に飾ったんだ。いや、ちょっともう保管してもらってます。ちょっとなるほどね、破れるのも嫌だしみたいな、ちょっと日に当たって色落ちするのも嫌だしってことで、はい、だから高級すぎるものって確かにそういうあれあるよね。そうです、ちょっともう扱いづらいみたいな感じになっちゃってます、ね、欲しくって買うんだけど、しまっちゃうみたいなね。そうですね、すごいすごいもの持ってんね、本当に。なんかちょっともう度が過ぎちゃって、うん、うん、いやすごい大切にね。はい、ちなみにだけど、なんでそんなゲゲゲの鬼太郎好きなの。なんででしょうね。でも生まれた場所が一緒で、出身地が、うん、え、どこ。鳥取県なんですよ。あ、水木しげるさんの。そうです、そうです。そこつながりでちょっと知って、そこからだんだん愛が強くなってったみたいな感じですね、うん、なるほどね、地元愛的なノリだね、言っちゃえば。そんな感じですね、うん、ケンジブッチが一郎大好きみたいなもんだね。あ、そんな感じです。愛知つながりで一郎大好きですから。へー、あー、いいな。鬼太郎、じゃあ水木しげるの作品なら何でも好きみたいなって感じ。水木しげるってそもそも鬼太郎以外なんかあんの。あ、他にもありますけど、うん、なんか有名なのはあんまないですね、うん、やっぱじゃあ、もあんま覚えてないです。じゃやっぱ鬼太郎なんやな。はい、一回鬼太郎の街みたいな行ったことあってさ、東京の
どこだったか東京の田舎の方の街みたいな。へえ。なんか水木しげるでみたいな感じでいろいろとスタンプラリーしてねみたいな。いいな。うん。タロの街あれどこだ。ちょっと地名が思い出せんけど東京に確かあったよ。目玉の親父団子とか食べたもん。もう食べれないっすそんなんけど。そんぐらい愛してんだ。はい、食べれねえんだ。けど30万円。今日のナンバーワン今日の金額ナンバーワンケンちゃん、まだまだ更新目指して皆さんメッセージ送ってください。一挙聞いていきましょう。オフィシャルヒゲダンディズム1位取りました。今週のランキングサブタイトル、綺麗事じゃないけど規定で揺るぎないもの、上辺よりも胸の奥の奥を温めるもの、理想だけはあるけど心のどこ探してもまるで見つからないんだよ。伝わらないその不条理が今きつく縛りつけんだよ。臆病な僕のこの一挙手一投足を、お送りしてます。今週の音楽ランキング第1位、オフィシャルゲダンディズムサブタイトル、ドラマサイレント主題歌、今めちゃくちゃ流行ってるドラマらしいよ。へー、なんか流行りに乗りたかったぜひとも。もう終わったのかなもう終わるのか分かんないけど、今からでも遅くない。サイレント見てみてください。ツイッターの方でね、あの見てみるとね、オウマオリオンがすげーっつってるよ。ケンちゃんの高級品の金額すごいね。多すぎるね。30万え見れない見てない、どこにある、しまってある。はい、もうしまってあります。どこにしまってんの、どこにある、どこですかね、なんか物置みたいなところですけど大切に大切にちょっと、うん、はい、今度連れてってやばいな、どうなっちゃうのか。確かにめちゃくちゃ好きな作家さんの原画だったら欲しい感はあるね。直筆サイン入りですし、最高じゃん。水木しげるの、そうです、なかなかもらえないよ。はい、もう、うん、やばいっす本当に。すごいね、水木しげるってあれさすがにもう死んでる人だよね。あ、はい、もう亡くなっちゃってますね。の直筆サイン入りのもの、はい、それ確かそんぐらいするね。はい、死んじゃってから買ったんで、うん、高かったです、うん、よりね、そういうことだよね。はい、新太郎は賢者ウィッチのサインを持ってるけどね。持ってますね。いつか価値が出るといいよね、はい、30万40万と出るといいなと思いますけど、ケンジョビッチのサインは今がチャンス、価値が出るまで10年20年かかりますがね、ぜひとも皆さんもらってください。お送りしました曲はオフィシャルゲダンディズムサブタイトルでした。5時間目。はい、5時間目です。お願いします。お願いします。さあ今日お送りしてますケンジョビッチと慎太郎とキュウとケンタです。さあこのメンバーでお送りしてます。もう1時間早すぎるな。もっと、もっと時間欲しいな延長延長っつって、うん、3時間よろしくっつってスポンサー募集中っつってケンジョビッチね、価値が出ますんでね、30万40万の価値出ますんで、ぜひとも皆さん今のうちに応援よろしくお願いします。さあということでこのコーナーはやっておきましょう。悩める学生。さあ悩める学生です。お悩みをただ聞くだけのコーナー、答えは出ませんが悩みを人に話すとスッキリすることもあります。そんなお悩みケンジブッチに話してねというコーナーです。何やら慎太郎も悩み抱えてるみたいだわね、また相談乗るとして、はい今日もお悩みメッセージフォームから届きました。こんなお悩みにみんなで答えていきたいなと思います。ラジオネームチッチから来ました。こんばんは。まま、まま、今まであまり話したことなかった隣のクラスの男子が、文化祭の日から急に DM で話しかけてきたのですが、すごいいい、羨ましいね、なんかもしかして少し私に気があったりするのでしょうか。あるありますよねこれ完璧あるよね。とりあえず返信してますが、返信しずに時間が経ってくると、新しく DM が届いてます。気があると思っちゃっていいですかっていう、思っちゃっていいです、思っちゃっていいです、自信がないってことだねチッチこれ多分
遊ばれてるのか気があるかどうか分かんないっつって。でもオンラインオイラインはやめた方がいい。オイメッセージね、オイライン。おー、え、じゃあ慎太郎があの DM とかなんかメッセージ送るときは大抵気がある。いや、まあいい人だなっていう、はい、まあ、眼中には入ってるようなマイナスなイメージはないってことだよね、はい、ね。ゆうくんもどうですか、もし 送ってるとしたら。送って、あ、相手にもし送ってるとしたら気はある。あー、でも何の用事もなくて送ってるんだったらやっぱ、うん、あるかなと。気はあるよね。ケンちゃん、ケンちゃんもどう。僕もゆうくんと一緒で何にも用事がない時にだったらあるのかなって感じです、ね。そうよね。まあ DM 届いたら、もう用もなさそうな DM が届いたら気があると思っちゃっていいね、本当に。ケンちゃんは多分自信がないよ。勇気出して。あ、けどあれよね、自分自身が好きじゃなかったら迷惑な話でもあるもんね。そうっす。対応変えないといけないもんね。優しさで返信するより。私は好きじゃないから切るのも大事みたいな。ちっちはどっちなのかな、好きなのかな。けどなんか連絡が来たりとか話しかけられたり好きになったら好きになるっていうパターンもあるもんね。そうなるんだ、ね、あると思うよ。以上、ほっきりか。そう、やっぱ接点持つことが大事だからさ。そうですね。そう、まるで興味なかったけどなんか話しかけてくれる、なんか毎日笑顔で挨拶してくれる、気になってきたな、あれひょっとしたら好きかもしれないみたいな、あると思うよこれ。まあなんかあんまなさそうだけど。ちょっとあのお悩みの先輩にも今日答え聞いていきたいなと思います。アドバイスよろしくお願いします。今日はかなちゃん先輩です。はい、かなちゃん先輩です。ちっちさんからのお悩み、まあ、返信を待たずに連絡しちゃうのは脈あるしかないんじゃないかなと思いますね。もしチッチさんが気になる相手であるならば、おチッチさんからも好き好きアピールをするのも手なんじゃないかなと、まあ、例えばその考え方好きかもとか、ここ行ってみたいんだよねとか、ちょっと気持ちを伝えてあげるだけでも変わるんじゃないかなと思います。ただですね、稀に本当に誰にでも DM しちゃう人がいるので、そこは要注意かなと。相手になんかつながりのある友達とかにどんな子か聞いてみるのも安心かなと思います。まあ文化祭とか青春真っ只中だと思うので、その青春を楽しんでもらいたいなと思いますし、ちっちさんにとって素敵な出会いになることを祈っております。稀にめちゃくちゃ誰にでも DM する人がいるらしいんで、気をつけてください。怖いな。判断むずいけどね。遊びに誘われたら、そうだね。遊びに誘われたら気があるね。どっちかというとケンジブチも稀にいるタイプの、誰にでも DM 送っちゃうタイプ。反応しちゃう、よくしちゃうんでね。まあ気をつけてください。勘違いさせてたらごめんなさい。で、ケンジブチに刺さりました。お送りしていきましょう。エンマ走れ。一体どうした、うかつに手放したあの頃、大事に温めた光は光だ、今も変わらずに背中を支えてる、目の前走れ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 、見ていてくれよ、掴むさその手、走れ走れ、後ろに背負った痛みも全部抱き寄せ、愛して語り合えるようなお顔。さあ、お送りします。エンマ走れ、青春応援歌をお送りしております。今日の悩める学生チッチさんから、DM が急に来たので、これって気がありますかと、こんなお悩み、まあもう本当に気がありますと、みんなの意見は一致ということでね。まあけど稀に気がなくても送ってくる人もいますんでね、まあ、好き嫌いじゃなくて、まあ本当に友達として好きってパターンもあるんで、まあ、恋愛と好きかどうかは自分で判断してくださいって。
とりあえず人間的にはあのすごい気はあるよみたいな、仲良くなりたいよ、友達になりたいよっていう、そんなパターンが多いかなと思いますんでね、自信持って、その子と仲良くなりたかったら、ぜひとも連絡してください。生放送中ありがとう、勉強頑張ってね。私勉強じゃないんですけどみたいな感じです。勉強だったね、ごめんね、勉強頑張ってね。さあということでね、悩んでる方がいたらぜひともお悩みメッセージフォームにメッセージ送ってください。ケンジブリッジ、そして出演してる高校生が答えますんで、今日は慎太郎、ゆうくん、ケンちゃんがしっかりと答えてくれました。ぜひともまた来週このコーナーお楽しみに。お送りした曲はエンマー走れでした。はい、6時間目です。お願いします。お願いします。メッセージ紹介していきましょう。ラジオネームエントラくん。私の持ってる高級品はロードバイク。ロードバイク高いよね、そもそもが、はい、10万の車両にサイクルコンピューターや、サイクルコンピューターって何それ何これスピードすごすぎるドリンクホルダーなどアクセサリー類をつけたら13万近くになりました。サイクルコンピューターが気になるね。になりますね。ねえ、けど合計13万になってるぐらいなら、まあ1万2万ぐらいのものだとしたら、そんなに大したものじゃないのかな、サイクルコンピューターって。何なのサイクル、全然わかんない。エントラ君、また来週教えてください。さあということでね、今日高級品をテーマにいろいろとメッセージをお送りしてきましたが、まあ本当にいろんな高級品があります。あのインスタの方でもケンジブリッジのサインっていう優しさで送ってくれた子もいますし言えばよかった、うん、いつかね20万30万の価値が出るんで大切に取ってくればいいと思います。はい、さあということでね、今日はあの442年ぶりの、天王星食もあったりとか、今日は赤い月食今始まっておりますんでね、月はもうどんなとこにいても、日本どこにいても同じ月が見れます。今みんなで一緒に空を見上げてみましょう。僕たちは月がちょっと見えないけど一緒の月見てるって思うと、なんかロマンティックやんっていう、そんな気持ちでね、今日あの月眺めてほしいなと思います。ラジオ聴いてる方はぜひともこの後7時から、多分7時半とかにはね完璧なる月食になるんでね、一緒に月眺めれたかなと思います。さあということで、ここまでの相手はケンジブリッジと慎太郎とゆうとケンタでした。この番組はサーラカード株式会社ウコラボ日の持ち食品の提供でお送りしました。それではまた来週お会いしましょう。バイバーイ。バイバーイ。作りましょうね。はい、はい